解決、エンマちゃん。さて、今日から別れさせ屋やっていきますよ。開幕からもう置いてけぼりなんだが、別れさせ屋って何？言葉通りカップルを別れさせるためにあれこれするサービスの方です。あれこれを聞くのが怖い。レイジさんがバイトしろってうるさいから見つけてきたんですよ。この美少女フェイスと知略にあふれる頭の良さを活かせる私にぴったりの仕事です。そうか、まあ頑張ってくれ。もちろんレイジさんもやるんですよ。はぁ、もう勝手に履歴書提出してもう勝手に採用されてるんで。いや俺居酒屋のバイトあるんだけど。それももう一身上の都合で退職になってるんで。自分勝手を体現した存在だなお前。いやでも、だって一人だと不安だから。すみません。レイジさんお客さんですよ。さあ仕事しないと。別れさせ屋、依頼内容は旦那さんとの離婚と。はい、何度か離婚を切り出したことがあるんですが、激高してまともに話を聞いてもらえないので。それは困りますね。あの、本当に別れさせてもらえるんでしょうか。お任せください。まず私が偶然を装って旦那さんと出会い仲良くなります。そうして親密度を上げ、浮気の証拠を作り上げて別れさせます。なるほど、そうするのか。レイジさんまで何感心してるんですか。だって俺詳しく知らないし。あの、大丈夫なんですか、ここ。特にこっちの男の人、仕事の内容もよく分かってないし、目つきも悪くて怖いし。大丈夫ですから。絶対に別れさせますから安心してください。そこまで言うなら。接触、それでは工作開始です。私が旦那に接触して浮気の証拠を作り上げるハニートラップ役です。で、俺はエマと旦那を尾行して浮気の証拠を抑えると。っていうかお前そのパン何。ちょっとした小道具ですよ。そろそろ旦那がここを通るはず。あ、来ました。じゃあサクッと出会ってきますね。なんだろうこの形容しがたい不安。あ、やばい、遅刻遅刻。いや古典的か。ちょっとどこ見て歩いてるんですか。あ、なんだてめえ、お前が自分からぶつかりに来ただろ。前見てなかったあなたが悪いです。どういう開き直り方だよ。ってことで初回の接触は完璧です。マジクソに怒ってたけど。いやいや、それがミソなんですよ。最初悪い印象から挽回すると恋に落ちるものなんです。名付けて最初の出会いは最悪だったけど、あれこいつ意外と可愛いじゃん。とくあれ、この胸のときめきは何。大作戦です。すみません。なんで謝るんですか。逆になんでどやれるんだよ。そんな漫画みたいなことありますかね。私を信じてください。あ、開きましたね。見ていてくださいよ、落としますから。わあ、あなたは朝の。あ、タクローナ。あの、朝は失礼な態度をとってしまってすいませんでした。実は彼氏と別れたばかりで心が不安定で。お詫びにおごりますから、今から一緒に飲みませんか。昇進で弱ってる姿を見れば男はグラッと来てしまうもの。完璧です。いきなりぶつかってきて消えるような女と誰が飲むか。グーの根も出ない正論。リベンジ、翌日。全く旦那と仲良くなれてないじゃないですか。やっぱり依頼は打ち切りに。待ってください、まだ作戦あるんで。本当ですか。これはとっておきです。絶対うまくいきますから。さあ今日も張り切っていきましょう。痛い、足をくじいちゃった。これは複雑骨折。こんな美少女が困っていたら見過ごせるはずありません。助け起こそうとしたところからのボディタッチ連発で惚れさせてやりますよ。華麗にする。まだまだ諦めませんよ。さらに翌日。こうなったら少し荒っぽい手ですがやむを得ません。こんにちは、今日暑いですね。暑い。あ、そう。暑い。もう行っていいか。なんで、私美少女なのに。不憫だ。それからエマは何度も色仕掛けをしたが全く効果は得られなかった。なあどうすんだよエマ。待ってください、次の作戦考えてるんで。サンバ、もうサンバカーニバルの格好で誘惑して別れさせるしか。先にお別れになりそうだな、お前が警察に捕まって、いいですよ、レイジさん、エマさん、もう依頼は打ち切ります。待ってください。そういや、今日はあの女来ないな。やたらお前の気を引こうとしてる。あ、エマのことだよな。
スルーしててもやっぱり気になってるんですよ。可愛いし、ちょっとくらい遊んじゃえば。ああ無理無理、なんかあの女貧乏臭そうだし。おお、見事な観察官だ。何感心してるんですか。俺は財布にならない女なんていらねえんだよ。ね、それに比べてうちの嫁はいいぜ。ちょっと脅せばいくらでも金をくれるからな。やっぱ財布はあーじゃねえとな。奥さんを何だと思ってんだ。依頼人が別れたがるわけだな。いいですよ、レイジさん、エマさん、もう依頼は打ち切ります。もしかして財布を確認したり依頼を打ち切ろうとしてたのってあいつのせいでもうお金がないから。財布、まさかあそこまで最低な男だったとは。どうするエマ、女を財布としか見ていないあの旦那にハニートラップは効果がない、ならこうするしかないですね。金を貢ぐ女だったらいいはずです。あんなタチの悪い男と別れられないなんて辛すぎます。もうきっと他の別れさせ屋に頼むのも難しいでしょうから、私たちが解決するしかないんですよ。エマ、それにあの男が落とせなくて諦めるのは美少女のプライドが許せないんですよ。なりふり構ってられないです。絶対落としてやります。もしかしてお前そっちの理由の方が大きくないか。ぎっく、はあ、まあもういいや。エマ、あいつ絶対に落とせよ。はい。そしてエマは貢いだ。金なくて困ってんだよな。お前なら助けてくれるよな。じゃあこれで足ります。エマ、いやお前は最高の女だな。決着。なんだよこれ。あなたが浮気してる証拠、メッセージの履歴もあるわ。これは離婚と慰謝料が認められる十分な証拠です。何言って、お前、私と離婚してください。これでやっと私は自由になれる。認めないぞ。お前は俺の所有物なんだ。待て、なんだお前、そこをどけ。やめとけ。浮気の写真をお前の会社に送って社会的制裁を受けさせることもできるんだぞ。お前こんなやつを用意してたのか、クソ。大丈夫ですか。はい、一応隠れて見ていてよかったですね。押そうとした瞬間も撮ってあるんで確実に離婚できますよ。あれ、でもそれじゃあ最初から私が旦那を怒らせて私が襲われているところを撮ればよかったんじゃ、レイジさんたちがお金を使う必要もなくなりますし。まあ確かにそれはすぐ思いつきましたけど。でもそんな危険な真似させられるわけないじゃないですか。後日。正式に離婚できました。本当にありがとうございます。おめでとうございます。最初はこの人たちで大丈夫なのかなって不安だったんですけど、お二人に依頼して本当に良かったです。そんなこと思われてたんですね。これからは新しい自分の人生を目いっぱい楽しんでくださいね。はい。最初悪い印象から挽回すると恋に落ちるものなんです。やめとけ。そんなことないって思ってたけど、本当にあるんだな。チャンネル登録をどうかお願いします。レイジさんを助けられ